はい、皆さんこんにちは。今回はですね、3月8日というわけでですね、本日から iOS の新バージョン、iOS5.1 かな、 iOS5.1 の方が配信になりました。早速アップデートした。それでですね、 iOS5.1、とりあえずアンロック解除しますね。iOS5.1 からですね、前はこのボタンをタップ2回しなくちゃできな、出なかったカメラボタンの方がもうすでにこのロックの右側に常に表示されるようになりましたね。だからここポンと押すとカメラ起動します。それは置いといて、ちょっとですね、ご紹介したい機能がありますんでね、ちょっと待ってくださいね。というわけでホーム画面なんですけれども、今回ご紹介したい機能は、Siri というですね、音声入力、人工知能的な、なんか言うと、なんか返してくれるっていう、非常に、便利というか、すごい楽しいって言えばあれですけど、楽しい感じの、やつが iOS5 から導入されたんですけど、iOS5 の時点ではね、英語とかドイツ語、フランス語にしか対応してなかったんですね。で、ついに、その iOS5.1、本日配信された iOS5.1 の方で、日本語に対応しました。はい。これはですね、昨日の iPad3 じゃなくて、ザ・ニュー iPad の発表会でも、ティム・クック CEO が、言ってね、すごい反響が大きかったというわけですね。すごい、すごい盛り上がったらしいですね。発表した瞬間に。iOS5.1 は、日本語を対応しますみたいなこと言ったら、すごい、世界中から、すごい、盛り上がりがあったというわけですね。それでは早速 iOS5.1 の方にアップでしたので、ちょっと、Siri さんと話してみたいと思いますんで。Siri は iPhone4S にしか対応しないんで、iPhone4 とかでは使えないです。ですね、Siri を使うには、このホームボタンを長押しすると、開きます。ここでですね。おはようと言ってみましょう。ちょっと待って、認識しちゃった。待って。ご用件は何でしょうか？出ますね、これ押すと。それで、おはようって言ってみましょうね。はい。おはよう。ということになりますね。はい。これご用件は何でしょうで、おはようと私が入力して、おはようございます。今、午後3時16分ですよってなりました。このやつは俺が勝手につけてる名前なんでね、気にしないでください。こんな感じでね、おはようというと、今3時56分ですよっていうのがあります。で、次は天気なんですよね。ちょっと言うと天気を出してくれるんで、らしいんで、ちょっとやってみたいと思います。次に認識させて、マイクボタンを押します。今日の名古屋の天気。今日の日本の名古屋市の天気予報です。というわけでですね、今日の名古屋の天気と入力すると、今日の日本の名古屋の天気予報ですというだけに天気予報を出してくれます。こんな感じになっておりますね。今曇ってるんですけど、14度、曇り、最低6度の最高14度で、タイムラインにおいける、明日というか今日の夜から雨降るみたいですねっていう感じになっております。次に株価を出してみたいと思います。株価を表示。私が知っている情報はこちらですというわけですね。株価を表示というと、はい、私が知っている情報はこちらですということで、もう株価を表示してくれますね。こんな感じで日経と、何でもかわからないですが、株価にあんま詳しくはないん で、右のこのヤフーを押すと、株価のやつに飛ぶらしいんですけど、上昇気味というわけではわかりますね。この上昇なんてますね。こんな感じで株価も一発で表示してくれます。で、あと今回はやらないんですけど、何々に発信というと、誰かに例えば田中太郎さんという人がいたならば、田中太郎さんに発信とか、山田太郎さんに発信というと、山田太郎さん、田中太郎さんに発信、電話を発信してくれます。はい。メールも確か送ってくれるのかな、あと、リマインダーとかで、リマインダーっていう、スケジュール機能みたいなんで、何日に何々があるんで、リマインダーに登録してくださいみたいなことを言うと、リマインダーに勝手に登録してくれるという、すごいことになっていますね。あとね、このSiriさんは、このおはようみたいなところで、コミュニケーションが取れるらしいんで、ちょっと試してみたいと思いますね。なんて言おうかね、今回は。
と、おはようって言ったんで、なんて言おうかな。あ、あれで行こう。眠い。問題が起きたようです。もう一度試してみてください。意味わからないですね。ちょっともう一回やってみましょうかね。眠い。全然寝ていないんですか？寝てないですね。昨日ちょっと iPad の発表会見てたんで、ちょっと寝不足ですね。はい。まあ、こんな感じでね、コミュニケーションが取れるっていうね。あと、なんて言おうかな。迷いますね。こんな感じで、おはようございますとか、まあ、寝てないんですかみたいな。じゃあ次。嫌い。申し訳ありません。理解できません。嫌いや、ダメだ。もうちょっと普通に。嫌い。お役に立とうと頑張っているんです。ほら、こうやってね、嫌いって言うとですね、こう、お役に立とうと頑張ってるんですって言ってね。こういう返してくれるっていうね。じゃあ、例えば。ありがとう。ほら、こんな感じにね、コミュニケーションが取れるんですね。はい。というわけでね、早速終わりたいと思います。それでは。さようなら。さようなら。っていう感じですね。はい。おやすみなさい。おやすみなさい。今、午後3時20分。というわけでね、はい、今から寝たいと思います。はい。というわけでですね、今回は、iOS 5.1 の方から対応した Siri の日本語、Siri 自体は iOS 5からなんですけど、まあ、ついに日本語対応した iOS 5.1 から日本語に対応した Siri の方を試してみました。はい、それでは皆さん、さようなら。ぜひ iPhone 4S 持ってる人は試してみてください。はい、それでは皆さん、さようなら。